どうも、イルグです。今回も、スマホアプリファイナルファンタジーレコードキーパーのガチャを引いていきたいと思います。今回引くのは、FF4、今日からね、FF4 の、イベントがね、開催されてるんで、それと同時に、ガチャが出てきたんで、こっちの方を引いていきたいと思います。目玉はね、やっぱりオーバーフロー、ラグナロクのこのオーバーフローと、このゼロムスの決勝のバーストが目玉なんですけど、僕はね、まあもちろんゴルベーザーさんの、バーストとこっちのね、これマント、ゴルベーザーのマント、これが欲しい。ゴルベーザーの装備は、全部揃ってるんで、なんとかここでね、この2種類欲しいです。バーストよりかは欲しいです。なんで今回は、11連を1回と、3連を1回合計、14連、中途半端な14連を、引いていきたいと思います。ということでね、じゃあ最初はどうしよっかな。3連でいこうか。最初はじゃあ3連を引いていきます。3連はミスリルを使うんで、よし、頼むよ。お願いします。バーストゼロムスの決勝をお願いします。お願いします。3連でも出るときあるんで、うーわ、ひどい。まあね、3連じゃこんなもんなんかな。でも3連で、前、FF13 の時のライトニングさんのバーストを引き当て、バーストじゃない、オーバーフローを引き当ててるんで、なんとか今回も欲しいなと思ったんですけど、ダメでしたね。よし、じゃあ気を取り直して11連。これはね、1個確定してるんでね、星5以上がね。いやー、頼みますよ。お願いします。頼みます。お願いします。うーわ、こう。まあ、レーザーのマントか。うわ、取れたかな。ゴルベーザーのマントだけか。ショックだな。あー、ゴルベーザーのマントだけか。マジか。悔しい。これさ、星51個確定じゃなかったら1個も出てないってことでしょ。まあきついな。まあでも欲しかったゴルベーザーのマント、まあゼロムスの決勝は出てないですけど、まあこれが出ただけでもいいかなと思うんでね。まあなんだろう、悔しいような嬉しいような。ゴルベーザーの新しい防具が手に入ったのはすごく嬉しいけど、やっぱりね、こっちのバーストがね、どうせなら出てほしかったっていうのと、あとやっぱ1個は確定なら、やっぱね、2、3個ポロポロって出てこないと、なんかね、11連引いて1個確定なら、爆死になんのかな。やっぱり1個確定してる状態で引いてるから、1個だけしか出ないってことは、確定じゃなかったら爆死の可能性があるってことだから、なんか、しょうがないね。もうやっぱ2、3個ね、たまにあるんですけどね、11連回した時に5個ぐらい星5が出るってことはあったんですけど、さすがに1個、まあでもね、この何こういうね、ホワイトドレスとかさ、この妖精の爪とかね、こういうんじゃなかったからまだマシかなと思います。好きなキャラクターのね、
しかも狙ってたっていうのもあるんでね、このゴルベーザーのマントは。まあこれが出ただけでも、まあよしっていう形でね、これからね、FF4 のイベントの方、こいつをつけながら強化っていうかね、進めてね、またね、15個ぐらいね、ミスリが溜まったら、期間中にね、また3連ね、引いて、今度はその3連で、このね、これ、ゼロムスの決勝、当てたいと思います。残念。まあ、しょうがない。ってことでね、今回のガチャの件は、星5が1個、まあ、狙いのね、ゴルベーザーのマントが手に入ったんで、まあ、丸っていう形で締めたいと思います。ということで、バイバーイ。